ちょうど目の前にね、肩に手を添えてるのとか全部見てる状態で、ある意味嫉妬なんだと思うんですけど、すごく嫌で。いいよ大丈夫だ。いいよいいよ。いや、ありがとう。じゃあちょっとまた行ってきます。ありがとう。食ってシャンパン飲んだから今だと思って。いや暑いね。かごめん。いいよ。出しちゃった。ごめんね。あ、ごめんごめん。そのなんつうの。おいで。はい、行きます。はい。そ、何そう、ノリがいいよね。なの、ゆかの。そう、サバサバってしてそう、ありがとう。ちょっとまた。何何、ちょっと本当にね、正直な話していい？ちょっとそういうの嫌だ。あ、オッケーオッケー。じゃあごめんね。なんか握手のつもりだったの。あ、いいよ。うん、ういうい冷たいというか、そういう軽いノリは別にそういうつもりじゃ全くないし。うん、違うの、単純にね、嫉妬しちゃうの。嫌だってこととか、正直な西村の気持ちを喋りました。凛ちゃんのそのパーソナルな部分だから、それに対しては否定はしないけど、単純に西村がもうちょっと、西村自身の話だとデリケートだから。なるほどね。そうそう、だからそういうのがね。凛、いい加減にしろマジで。やべ、ごめんね。いいよ。じゃあこのぐらいのスタンスで。そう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 、だからそっか。西村ごめん、おかわりだけ交換してあげて。ありがとう。いいですか。はい。なんてこう気が利く人なんだっていう風に非常に印象に残ってます。ちょっとまあ疲れてると思うので。素晴らだね。で、西村も置いとこうか一個。ありがとう。凛太郎さんのペースでいいので無理されないように。お時間があったら話せたら。いや、もちろん、はい、もちろんです。待ってます。ありがとう。信じてます。信じてますっていう言葉が出たのはすごくその時の衝動。待ってますは重いし、あとはやっぱ会えなかった時間をその一言に込めた。ちょっと平和条約結ぶか平和条約結ば。平和条約っていうのを乾杯でもしておきますか。握手してちゃんと平和条約って言うよ。 OK、 行くよ。乾杯。乾杯。平和条約。